レース終わったら一緒に飲もうぜ。ペプシ、おごってやるよ。俺が強えよ。お前はい、どうもこんにちは。仮面ロングライダースブライアン荒北です。今日は極楽浄土へつながっているというとあるお寺へもみじ狩りに来ました。現世の極楽浄土への旅先案内人としてこれからサイクリングルート紹介させていただきます。改めましてこんにちは。本日は現世の極楽浄土へ皆さんをご案内させていただきます。仮面ロングライダースブライアン荒北です。よろしくお願いします。2017年12月2日本日もこちらの篠崎ポニーランドからスタートとなります。現世の極楽浄土に広がるという絶景紅葉千本のもみじを見るため、千葉県松戸市北小金井の日蓮宗本山長谷山本土寺を目指します。まずは極楽浄土へつながるという天の架け橋流山橋を目指すため、江戸川サイクリングロードを北上するチーム仮面ロングライダース。そして本日の撮影の相棒はコーダーブルーム町宮くん。私の自撮り専用カメラマウントが先日壊れてしまったため、コーダーブルーム町宮くんに後ろから撮影をお願いしています。本日は北風4メートル、ミニベロに乗るコーダーブルーム町宮くんには向かい風は少し辛いので、本日の巡航速度約25キロに設定してサイクリング中です。そして間もなく目の前に見えてくるのが映画シャカリキ、劇中やエンドロールで撮影されたロケ地へ間もなく到着します。エンドロールで撮影に使われた場所は、今目の前に見えている総武本線の鉄橋下から14号千葉街道の間になります。現在は土手の補強工事で景色がだいぶ変わってしまったのですが、今私が走っているあたりにカメラがあって、左側やや高台になっているところを主人公たちが走り、カメラが並走するというシーンになります。気になる方はぜひ映画シャカリキ見てみてください。そして最近ロードバイクの購入を考えているコーダーブルーム町宮くん、モチベーションが上がり登攀能力が格段にアップしています。
ミニベロに乗るコーダーブルーム町宮くんは、私以上にエネルギー消費率が高いので、この先300メートル先にある、柴又公園寅さんの聖地でいつものように休憩をして補給食を取りたいと思います。柴又公園で約5分間の休憩、補給を済ませた我々はこれからさらに10キロ先にある三郷の風広場を目指します。前回の動画でも紹介させていただいた映画男はつらいよ第7作奮闘編で主人公車虎次郎がマドンナにプロポーズをするもスルーされる。花町取水塔を越えてさらに激震するチーム仮面ロングライダーズ。そして相変わらず途半性能の高いコーダーブルーム町宮くん、後ろからのプレッシャーをビンビン感じるブライアン荒北なのでありました。江戸川サイクリングロードと荒川サイクリングロードの大きな違い、荒川サイクリングロードが常に直進、ほぼ平坦なのに対して江戸川サイクリングロードはつづら折れを繰り返し土手をアップダウン。このつづら折れがくせもので100キロ以上のロングライドをしている際は加速をしながら途半することができないので何気に足に疲労が蓄積されてしまいます。江戸川サイクリングロードはオールラウンダーを目指すサイクリストさんにとって臨機応変な走りを要求されますので絶好のトレーニング場とも言えます。そしてコーダーブルーム町宮くんを力試しするブライアン荒北、後ろからビンビン感じるプレッシャーを弾き返すため本気で駆け上る荒北、コーダーブルーム町宮くんも負けじとダンシングで全力途半。
なんやかんやで三郷の風広場へ到着したチーム仮面ロングライダーズ。こちらで最後の休憩と補給を済ませて極楽浄土の紅葉を目指します。ここから江戸川サイクリングロードを離れ、流山橋を渡り、紅葉の極楽浄土を目指します。白井流山線を東方向へ進みます。目の前に見えるのは大谷口本庄大橋。この橋も実に走りがいのある橋である。この交差点を左折すると本日最大の山場、極楽浄土へ向かう名もなき激坂が始まります。ロードバイクに乗るブライアン荒北でも気を抜くと失速してしまいそうなこの坂は、
ミニベロに乗る町宮君にとって最大の難関となりました。最大の難所を越えた我々チーム仮面ロングライダーズ、極楽浄土絶景の紅葉へ向けてラストスパート。目の前には北小金駅が見えてきました。北小金駅前の交差点を左折すると、こちらが本土寺へ向かう参道になります。目の前に見えてきたのは参道並木道。参拝に訪れた者を最初に迎えてくれるのはこちらの杉並木になります。日光東照宮へ続く杉並木に似ています。杉並木を越えると、お食事どころ、お土産さんが点在する参道のメインストリートとなります。こちらは春には桜が咲き乱れ、5月にはアジサイを楽しむことができるということです。一年を通して四季を感じることができるこちらの日蓮宗本土寺、観光地としてとてもおすすめのスポットとなっております。そして本土寺仁王門へ到着した我々は、これから仁王門前で撮影を開始します。本土寺の警備員さんに駐輪場へ案内していただき、自転車を止めた我々はこれから仁王門をくぐり絶景の紅葉へ、現世の極楽浄土へ向かいます。仁王門をくぐったその先は別世界、この世とは思えぬほど真っ赤に輝くもみじの紅葉が広がっていました。
それでは皆様、しばしの間こちらの絶景の紅葉をお楽しみください。撮影を終えて本土寺を参拝する私たち、25円を握りしめ御仏へ願いを込めます。参拝後は警備員さんの許可を得て、他の参拝者さんの邪魔にならない場所で自転車の撮影をさせていただきました。ブライアン荒北の宗派は偶然にも日蓮宗。素敵な紅葉に巡り合わせてくれた仏様へ感謝。撮影と参拝を終えたチーム仮面ロングライダースはこれから帰路に着きます。今回は限られた時間の中でのサイクリングだったため、日蓮宗本土寺の境内には入ることはできませんでした。2018年春、桜が咲き乱れるその頃に仮面ロングライダースブライアン荒北、本土寺で再び訪れてみようと思います。食いしん坊なブライアン荒北は花より団子、草団子をつまんでいるかもしれません。
本日も私の動画を最後までご覧いただきありがとうございます。本日の動画楽しんでいただけたでしょうか。これからもサイクリングをしながら四季折々の東京近郊の絶景などを視聴者の皆様にご案内できたらと思います。この動画を楽しんでいただけたなら高評価、チャンネル登録もお願いいたします。低評価、アンチコメントの方もどしどし募集しております。それではサイクリストの皆様に良きサイクリングライフが訪れますように。本日もご視聴ありがとうございました。バイビー。